創生川。創生川は、北海道札幌市の中心を流れる石狩川、水系伏線五川支流の一級河川に分類される人工河川である。札幌市を東西に隠する起点となっている。江戸時代に大友堀として作られ、1874年、明治7年に創生川と改名された。長さ1 4 2トル、流域面積は1 9 0トルある。 札幌本府建設の中核となった川であり、また、札幌市の防火、風池、下水道の洗浄、灌溉などにも大きな役割を果たしてきた川でもある。札幌平橋付近の豊平川から分流して北に向かう。札幌市の中心を流れ、札幌市北区の石狩市との境界付近で伏せ子川に合流する。すすきの付近の南七条までの上流。 約2.5キロは、鴨川、鴨ワ、カ川と呼ばれ、流路が蛇行している。南7条からは、流路がほぼ一直線になり、札幌駅付近までの中央区を経て、北区と東区の境を流れながら、太平駅付近の学園都市線線路をくぐり抜ける、ところまでが中流で、そこから、先の下流は、北区内を流れる。中、下流は、幹線道路である創生川通。 国道5号、国道231号が並走し、中流部分は片側4車線の中央分離帯となっている。下流部分は幹線道路が上下線と門岸を走り、左岸は遊歩道を含む緑化地帯として、ポプラなどの樹木が植えられている。1866年、慶応2年に、幕府、函館奉行石狩役所の役人、大友亀太郎が、 札幌村を開く際に改作した、用水路、大友堀が前身である。開拓以前の札幌市付近は、豊平川が形成した広大な洗状地であり、豊平川はいくつもの分流を形成していた。大友堀は、現在の南四条西二丁目の、メルキュールホテル札幌の裏手付近にあたる地点、胆振川、豊平川分流のかも川のさらに分流。 現在は暗渠下から水を引き、北六条の現在の JR 札幌駅付近から東に進路を変え、逆絵筋を描くように流れた後、大友の役宅の裏、現在の北十三条東十六丁目、札幌村郷土記念館の東にある、大友公園で豊平川の旧稼道である伏子川に注ぐものであった。大友堀は、開作当初は単に、溶水または、 用悪水と呼ばれ、稲作のための用水路としての用途のほか、湿地部の悪水、灌漑や飲料に適さない水を処理するためなどの目的で用いられた。1869年、明治2年に開拓市の札幌本府建設が始まると、開拓市役人、佐々木勘蔵の建議により、石狩方面から札幌へ物資を運ぶために、大友堀は拡張された。 1870年、明治三年南六条から南三条にかけての上流部には、大岡スケ門モンの改作、吉田茂八の請負いによって、吉田堀が掘られ、鴨川に付けられた。また、北六条以北の下流部には、寺尾秀次郎と木村万平によって寺尾堀が掘られ、麻生町の裏でこと似川、現在の旧琴と似川に付けられた。なお、寺尾堀は、 現在の小樽市線間方面まで延長する計画もあったという。翌1871年、明治4年に船が航行できるよう拡張し、それと同時に創生橋が架けられた。後にこの橋から名を取って、大友堀は創生川と呼ばれるようになった。1874年、明治7年には、鴨大水港と2箇所の水門を設けて、さらに瓶を測った。 1880年、明治13年に札幌まで鉄道が通ると、水運は廃止された。1886年、明治19年から1890年、明治23年にかけて、道庁によって、寺お堀を延長しばらとまで一直線に北上する、現在の下流部が改作された。寺お堀を含む、この新しい下流部は、古都に新川と呼ばれ、当初は、 琴似川の排水を目的としたものであった。さらに、琴似新川に沿って、バラト神道、現在の石狩街道も開設された。その後も拡張、改修工事は行われ、1897年、明治30年に完成した。創生川は再び水運に使われたが、札幌、バラト間の落差が大きく、震度が不足したため、パナマ運河式の水門が7つ設けられた。 1911年、明治44年、札幌軌道が札幌、バラトマに馬車鉄道を開通させると水運は次第に使われなくなった。また、1887年、明治20年に札幌に下水道が開設されると、創生川、鴨川と鴨川の分流であったイブリ川は排水に利用された。 明治時代に創生側はしばしば溢れたため、大正初年まで毎年地水費を計上して護岸工事を施し、その後も断続的に護岸修繕や貸しの敷地整備等を行った。1925年、大正14年頃北六条伊藤の旧大と堀りの下流部が埋め立てられ、創生側の下流部はことに新川に一本化された。創生側は1939年、 昭和14年、風地地区に指定されたが、戦時中は後輩に任せたので、1948年、昭和23年より、臨時復興専門委員会の答申を取り入れて、復旧整備にかかり、両岸に街路樹や芝を植えたり、遊歩道を設けるなどをして、景観保持に努めた。1972年、昭和47年、札幌オリンピックを契機に、 両岸に片側4車線の道路が整備され、同時に2カ所のアンダーパスも設置された。1990年代に入ってから、創生側のアメニティの回復を訴える市民団体により、2つのアンダーパスを連続化し、その地上部を緑化してはどうか、という提案がなされた。これを受けて、札幌市は2004年、平成16年から、創生側通り、アンダーパス事業を実施する。 川の両岸、東西をつなぎ、水と緑に親しめる交流、憩いの場として、2011年、平成23年4月に創生川公園がオープンした。現在、創生川の東菓子周辺では、再開発が盛んに行われている。内容については、創生川東を参照のこと。楽しくご覧になりましたら、購読と良いです。クリックしてください。